が覚めました。おしまい。家族5人揃ってみんなでテレビを見てたんです。すると父が突然、あれ携帯がない。パパさっきまで触ってたじゃん。どこにやったのよ。そうだ、じゃあ電話鳴らしてみよう。ルルルルルルル。なぜか父の携帯が玄関のど真ん中に綺麗に置いてあったんです。この家にはなんかいるよ、除霊しようという話になり、やっとの思いでできたのがマッチョ棒なんです。